こんばんは、春風旅行者の佐藤でございます。今回はですね、ポーランド、まあ、私どもが大好きな国ですね、ポーランドのホビットバというのをご紹介してみたいと思います。その前にですね、先週ですね、まあ、終わりました全仏オープンですね。そこで、まあ、男子はですね、またナダルさんがですね、もう何度優勝してるのかっていうぐらい優勝されましたけれども、女子ですね、女子シングルスで優勝されたのがイガ・シフィオンテクさんですね。まあ、ポーランド人で初、男女を通してなおかつ4大タイトル、4大グランドスラムですね、全仏、全英、全豪、全米、この4つを通して男女で初めての、まあ、優勝された、まあ、女性ですね。まだ19歳ということですね。もうこれから本当にまあ伸び盛りということになると思います。私ども日本人もですね、まあ、何年か前にですね、大坂なおみ選手があの US オープンを初めて制された時には、ついに日本人が4大タイトルを制したかということでですね、大変今日のもう歓喜したものでしたけれども、今も現在のポーランドではですね、まあ、このシフィオンテクさんの優勝に沸き立っていて興奮しているところではないかと思います。まあ、私どもポーランドが大好きな会社としてもですね、まあ、個人的にもですね、とっても嬉しく思います。まあ、決勝戦で大坂なおみという一種の大坂なおみ選手と当たったらどうしようかというふうに思ってましたけれども、まあ、今回たまたまですね、まあ、大坂なおみ選手がまあ足の故障か何かで欠場されたので、まあ、当たることがなくてですね、ちょっとこう胸をなで下ろしている、まあ、そんな感じですね。まあ、とにかくシフィオンテク選手、おめでとうございました。そうですね、まあ、話を戻しまして、ホビットバというのはですね、ホビットハウスのことですね。ホビットハウスというのはあの、まあ、ちょっと前の映画になりますけれども、あのロード・オブ・ザ・リングですね、まあ、本当に人気のある映画なんですけれども、まあ、そこの中に出てくるホビット族の、まあ、少し背の低いですね、ホビット族の方々が暮らしていらっしゃるお家のことですね。これをホビットハウスというわけですね。そのホビットハウスが一体ポーランドのどこにあるのかということなんですけども、これはですね、ポーランド の、まあ、あのこちら首都のワルシャワですね、この南東の方なんですね。まあ、ほとんどそのウクライナとの国境に、まあ、近いというほどではないんですけど、まあ、国境寄りの、まあ、これ村なんですね、クシュビツァ村というところのちょっと外れにある、まあ、場所なんですね。そこに、まあ、ホビットハウスというのがあるんですね。まあ、この地図ちょっとこうもう少し、ズームアップしてみますとですね、まあ、ここにホビットハウス、ホビットバがありまして、まあ、近くの大きな町としてはこのプシェミシルというのはですね、あのポーランドでも非常に美しい古城のうちの一つであるクラシチン城というですね、これ私も動画撮ってますけれども、クラシチン城がこのホテル泊まれます、古城ホテルなので泊まれます。あとですね、このジェシフというのはですね、まあ、工業の町、航空機産業の町でですね、ただここもですね、ちょっと面白いのがあって、これも動画に出してるんですけども、あの昔作られた地下世界というのがですね、あの今観光用にこう一般に開放されているんですね。でここ空港がありますので、ワルシャワから直接こう南へ行ってですね、ここの町に入ることもできます。まあ、アクセスに関しましては後ほどゆっくりとご説明いたします。それでまずホビットハウスですね、まあ、こんな感じです。でも映画に出てきたあのちょっとこのキックさが邪魔ですけども、丸い窓とそれから小さな扉ですね、で屋根の上にはこう草がこう覆っているというあのホビットハウスもイメージそのものですね。この中ですけれども、まあ、中はですね、実際こうワンルーム、一部屋ワンルームのようになって間仕切りは全くないんですね。まあ、こちらにはそのリビングの方がありま、リビングのセットがありまして、奥にですねちょっと小さいんですけど、あのキッチンがご覧いただけると思うんですね。まあ、この辺りは小さな村ですし、周りにレストランとか何も食べるところないので、もうご自身でこうキッチンでですね、まあ、あのなんかを作っていただくとか、もしくはその、まあ、いわゆるそのスーパーマーケットみたいなグロッサリーみたいなところで何かお食事を買ってこられて、まあ、食べていただくと、まあ、そんな感じになるんですね。あ、これ申し遅れましたけども、これゲストハウスなので泊まれるんですよ。泊まれるホビットハウスってポーランドでは初めてですね。まあ、ニュージーランドではですね、あの観光ツアー用になっているので、もちろん宿泊はできないですし、実は日本にもホビットハウスあるんですが、これもあの遊ぶためのお家なので宿泊はできないんですね。ポーランドのホビットハウスはご宿泊いただける、まあ、そこがすごいですよね。でですね、まあ、その お泊まりいただくためのベッド、ちょっとホビット仕様になると少し小さいのかなと思うんですけども、ダブルベッドがあります。これあの先ほどのリビングとは反対側のところにあるんですね。いわゆるその、仕切りというのは もちろんなくてですね、あともう一つ必要なものがそうですね、まあ、お手洗いとそのバスルームですね。このバスルームもですね、まあ、こういうふうにちょっと仕切りはないんですけども、ホビットのイメージを膨らませて、まあ、このようにですね、まあ、あのお作りになった、これ個人の方がお作りになったもので、建材としてはですね、ほぼほぼ天然材料を使われて、いらっしゃいます。ですから化学物質とかですね、そういったものがほとんどない、非常にまあエコロジカルな、まあ、お家になっているわけなんですね。
でですね、まあ、このホビットハウスというのはですね、実はそのちょっとした村の外れにあるので、周りはこんな風に本当にこうのどかな田園風景が広がる。で、観光ポイントそのものはないんですよ、この辺り。このホビットハウスそのものが観光ポイントぐらいのもので、まあ、すぐ近くにそのクシビツァっていう村がありますので、その村を散策されるとかですね、まあ、こういったその野山をですねちょっとお散歩される、まあ、そんな感じでですね、まあ、ちょっとイメージこの辺はホビットに似てるかもしれませんけれども、まあ、そのホビットのイメージ、まあ、ロード・オブ・ザ・リングの映画をちょっと思い出しながらですね、まあ、お散歩されるのもいいかなというふうにも思います。それではアクセスについてご説明いたします。このホビットバーに一番近い町というのがこのプシェミシルですね。そしてもう一つはそのジェシュフという町なんですけれども、まあ、飛行機でそのまま入るんでしたらワルシャワ乗り継ぎでジェシュフまでですね。ジェシュフからこの辺りとにかく公共交通機関が非常に貧弱なので、もうお車一択です。で、まあ、車だと大体ジェシュフからホビットバーまでは1時間ちょっとぐらい、まあ、1時間ぐらいですね。で、プシェミシルからは、まあ、20分ぐらいで到着します。まあ、非常にその何にもない村のちょっと外れたところに、幹線道路に近いんですけれどもちょっと奥まっているので、まあ、そのあの映画の雰囲気が、まあ、こう味わえると、先ほどのご覧いただいたあの田園風景が広がっているようなところなんですね。ですからルートとしましてはですね、この、南東ポーランドですね、この辺りをこう観光されるところの一つとして組み込んでいただくのが、まあ、よろしいかなと思います。でまたですね、ジェシュフからですね電車で、こう2時間ほど西へ行くとクラクフですね。そこで2時間半ですね。2時間半でクラクフにも到着しますので、まあ、2時間半ぐらいでしたら、まあ、なんとかお乗りいただけるかなという感じです。またお車でしたらこのホビットバーからですね2時間半ぐらいで、2時間やっぱ同じぐらいですかね。それでもクラクフに到着しますので、まあ、ちょっとお時間をこうタイトな感じに詰められて日程作られている方はそのままもう車でさっとクラクフの方まで、まあ、行かれるのもよろしいかなというふうにも思います。まあ、いずれにしてもですね、まあ、この辺りを観光されるところの一環というふうに、まあ、お組みいただくのが一番よろしいかなというふうにも思います。ちなみにですね、ジェシュフからプシェミシルまでは一応ローカル線なんですけど電車が走ってますけれども、まあ、本数少ないんですが大体1時間半ぐらいで到着します。今回はですね、ポーランドのホビットバ、ホビットハウスですね、まあ、なんといってもご宿泊いただけるというのが非常にこう、まあ、人気のあるところの強みかなっていうふうにも思います。ロード・オブ・ザ・リングのイメージをですねこれちょっと膨らませながら、まあ、ホビットになったつもりでというかホビットさんはいらっしゃいませんけれども、そんな感じでですね、こちらですね、まあ、なんとポーランドの旅行の一環として、ご宿泊されてみてはいかがでしょうか。それではチャンネル登録をお願いいたします。ありがとうございました。ちなみにですね、私どもでもご予約受け付けております。ありがとうございました。